遊んでんの。いっちゃんどこ？じゃあここ遊んでるバケツで。声ね、ちゃんと声がわかるんだよ。いっちゃんのご飯だよ。いっちゃん食べて。いっちゃん。見つけるかな。魚見つけたかな。あ、生きてるんだ。そうだよ。生きてるから見れるね。お、いっちゃん早いね。あれ逃した？どこいた？食べた？あれっていう顔するよ。こいつに顔するよ。食べた？食べてない？もしかしたらあの中に食べてるの？本当か？魚の分かってた？じゃあ、食べたの？それでもな。面白かったね。いい時に来れたね。もうないよ。あ、いるんだ。まだいるんだ。魚あるんだ。下にこちらに置いてくれ。あそこでガラスから見てみる。中に人が入ってる。取れました。今の人もうちょっと